ョイ選手に残していただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。初日見事な連勝発進でしたが、はい、1レース7レース特に7レースのまくり出しなんかすごいなという印象で見てましたけども、そうですね、うん、足的にはレース向きの瞬間速とか伸びにかけてがいいです。スリットで行き足でちょっとこう先行するような行き足あったし、そうですね、うん、はい、でレースこう仕掛けていって刺した足がまたなんかお力強いなっていう印象だったんですけど、そうですね、回った後のもう力強さみたいなのがまあまああります。でエンジン自体負傷率 27% っていうところなんですけども、そうですね、まあでもそんな感じ全然ないですね。もうちょっと力強さは、うん、元々のじゃプロペラとこうマッチングがよく、そうですね、一番今のところこう気に入ってる足っていうのはどの辺になりますか。もう今可動受けでも伸びられなかったし、はい、中間速からいいです、はいはい、そこが気に入ってます。そのね、後藤選手 の1レースの白星で今日はね、初日埼玉勢がこう、ね、大健闘というか、そうですね、はい、白星に包まれてますけども、地元の、ね、こう G1 レースなんで、そうですね、埼玉は総勢10名いるんですけど、はい、みんなで刺激し合って好成績で最終日に迎えたいです。でまあ、後藤さん個人の話なんですけど、今季ちょっとね、調子崩されて、まあそうですね、過去最悪の成績ですね、はい、まあ、今節ね、期末でこういろいろ数字的な部分でも、ね、ぐんと押し上げたいところですね。そうですね、もうだいぶ後がないんですけど、はい、まあ、いっそいっそ集中していくだけですね、うん、それに勝負かけにするにあたってこう心強いこうね、相方がこう、そうですね、6日のうち、まあ、初日だけは、うん、っていう感じなんで、はい、明日からも、まあ、なんとか攻めていきたいですけど、はい、わかりました。最後にじゃあファン一言お願いします。まだ初日終わったばかりなんで気を抜かずに明日からも集中していいレースできるように精一杯頑張りたいです。応援お願いします。はい、後藤博史選手でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。おなじみ定海の主将山村豊選手にお越しいただきました。よろしくお願いします。はい、お願いします。初日ですけど、はい、見事な、攻撃を見せましたけども、はい、昨日の前傾からこう上から見てまして気配足色っていうんですか、いいなっていう風に見受けられたんですけど、実際今村さん乗られててその辺感じいかがでしたでしょうか。うん、やっぱりこの最近になくね伸びはいいですね、はい、もう本当に手応えは感じてます。いや、スリットのあたりからね、一番役にかけてこうね、まあとにかくずっと足合わせしてきて、はい、この最近レースいろんなレース場行ってだいたいこのコカバーでは伸びられるんですけどね、はい、もう逆に今節は伸びてますんでね、はい、いいとは思います。逆にその反面いつものこう手前の方なしっていうのその辺の部分ではいかがですか。その辺はね若干はちょっと劣るかなっていう部分はあるんですけどね、うん、まあでもあれだけ伸びてくれるんでそちら重視かなっていうふうに思ってますね。戸田のレース見てるとね、はい、1マークまでに先に出て、はい、抑え込んで回ってしまえばっていう結構形態が多いんですけど、はいはい、それにはうってつけっていう形も、ね、はい、やっぱりあそこまで伸びてくれるんであれば、はい、やっぱり今のプロペラでいこうかなっていう感じがしますね、うん、まあ、いつものプロペラ使うとやっぱり伸びはないんですけど、はい、やっぱり今回のプロペラはその足が あるんで、はい、まあ、そちらでいこうかなとは思ってます。なんか気持ちいいレースがこう、ね、随分できそうな感じの勢いですもんね。そうですね、まあ、とにかくやっぱり全速スタートを決めれば価値はあると思いますね、はい、そのスタートですけどね、はい、今日もゼロ台連発でもう、ね、まあ、後半はアジャストしましたんでね、うん、まあ、そんだけ価値はないんですけどね、いくらゼロ3行ってもアジャストのゼロ3ではね、やっぱ選手の方々の声聞いてますと、はい、ここはスタートのその何かだいぶ早いっていう部分があるっていうのは、はい、でも、まあ、逆に言うと今日その辺のとこまで行っといて見えて、また、まあ、見えてるかどうかはちょっとわからないですけど、はい、やっぱりちょっとビビッらないといけないかなっていう部分はありますね。慎重にこう行くっていう、ね、はい、見た方が逆にいいスタートできるんじゃないかなと思いますね。ちょっとまた足の話に戻っちゃうんですけど、はい、今村さんこう以前から G1SG で、はい、もう瞬転でもう他の選手みんなゴンボにしてみんなをこう、ね、困らせているようなシーンが結構ありましたけど、最近はそんな瞬転の方は、そうですね、瞬転ではねこの最近はもうだいたい伸び負けしてますし、はい、足合わせするともう負けるっていうのがずっと多かったんですけどね、はい、まあ、今節に限ってはちょっと逆転してますね。
もちろんこの勢いで一気にこう、ね、2日目、3日目といっていただきたいところで最後になりますが、はい、あのファンの方にまたメッセージよろしくお願いします。そうですね、好エンジンを引いてあの、まあ、初日も、ね、いい成績取れたのでこのまま突っ走れればとは思ってますので、まあ、一生懸命頑張りますのでご声援よろしくお願いします。はい、今村豊選手さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。